さあ今回は完成したこちらオールペイントの RX をご紹介させていただきたいと思います。紹介してくれるのはオールペイントを担当した高橋さんです。はい、高橋です。よろしくお願いします。ついに完成しましたね。ついに、長かったですね。あの計画もお伝えしましたけども、はい、バラバラにして、バラバラにしてちょっとリフレッシュも兼ねて、はいはい、塗装させていただいたと。でちょっとあの計画ご覧になっている方だと復習になっちゃいますけど、はい、今回この RX、はい、結構距離も大台越えで、そうですね、はい、はい、まあいろいろちょっとこうくたびれてるところもあった。くたびれてるところもすべてそうですね、あのペイントしたところはもうすべてリフレッシュして綺麗にしてあります。で今回のこのベースになってる色が、そうです、ランボルギーニのジアロインティイエローの3コートパールですね。はい、あの最近ちょっと大阪店で、はい、あのこの色じゃないかなっていうあの浦賀の STO を見たんですけど、はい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 、形が全然違うんでまたインパクトも全然違うんですけど、インパクト全然違いますよね。でこれオールペイントの前の色は紺色なんですよね。紺色ですね、はい、で紺色の紺色ですごく高級感がある感じなんですけど、ね、はい、今回めちゃくちゃスポーティーになりましたね。車めちゃくちゃスポーティーです、はい、同じ車に見えないんですけど全く別車みたいですよね、うん、そしてこのイエローも3コートっていうことですごいですね。深みがすごいんです。この深みを出すのにこうわざわざ、下色入れてクリアで1回閉じて、でまた研いで、ある程度そのレモン色を決めてからさらに上色をかけることでこの深みを出して、あとまあ表面のツヤですね、もうこうベースで吸わないように、下色入れてるんで、もう本当にもう自分で言うのもなんですけどめちゃくちゃ綺麗です。イエローオンイエローになってる。イエローオンイエローなるほどそうです。でこの3コートが完成すると、はいはい、であと他のこのガンメタのパーツなんかも、はい、はい、全部絞取りして、はい、これ本来しぼしぼのプラスチックの素地のパーツなんですよね。そうです、はい、TRD のパーツですね、はい、で絞る部分をガンメタにしてグリルに合わせてガンメタにして、あ、なるほど、はいはい、この辺が合わせてると、はい、で2色でまとめてます、はい、もうツートンで、はい、そしてあとはこの辺なんかはもう一回ちょっと磨き直して、そうですね、ちょっとパリッとさせて、はい、パリッとさせて、だから車がちょっとあの大台越えのちょっとあの距離に全く見えないです。全く見えないですね、はい、もう本当に外装新車みたいに、はい、綺麗になってると、はい、そしてあとはもうプレスラインがなんかまあ違く見えますね、紺色と黄色だと。そうなんですよ、はい、はい、でこれ黄色を僕さっきあの下見の時に言ったじゃないですか、黄色じゃなくて他の色も見える。そうです、あの変色もすごくあるんで、まあ、その見る時と見る時間と、まあ、西日が当たるとこう結構オレンジ色っぽくなったり、すごくこう僕あの緑が入ってるのかと思った。そう、あ、はい、はいはいはい、なんか光の加減ではそんな色も見えそうな、見えますね、はい、ちょっとすごい深い、今こうバーッとこう直射日光当たってるんでこうすごくレモン色が光ってるんですけど、あの時間によってはオレンジになったり、うん、すごく楽しめる色だと思います。そしてあとはもうその流れで全部ガンメタとイエローに全部塗ってて、はい、これエンブレムもちょっと手入ってるんですか。こちら F スポーツはそのままです。あ、これそのままなんですね、はい、ピカピカにしてよく見ると、はい、あ、ごめんなさい、新品交換はい、はい、これ新品に交換して塗ってないです、はい、だこういうちょっと細かいところも新しくしてあげるとちょっとパリッとして、はい、そうですね、はい、車全体が引き締まると、はい、であとは足元なんかは今回全く触らずですよね。触らずですね。もともと TRD の単造入ってたんで、これがまたそういい味出してます。あの違って見えます、はい、あ、違うホイールに違うホイールに見えます、はいはい、そしてあとは今回あの経過ご覧になってくださっている方だとご存知の限りだと思うんですけど、もうガラスなんかも全部外して、もうパーツ外せるパーツを全部外して、ね、はいはい、だからもう際もそうだし、はい、元色が出てるところがまず全くない。そうです、もちろんです。全部っすね。全部っす。もうガラスの縁とか、はい、結構あの安価なオールペンだと窓こうマスキングしてとかってするじゃないですか、はい、だからこのゴムモールの中も全部色が入ってる、はい、もうどうぞめくってくださいと、はい、分かりいただけますでしょうか。この中まで全部、はい、でパッと見こう色が変わって、あ、綺麗になってるなと思っても、ちょっとこの細部が、そうですね、またちょっとこうこの細部からこう塗装が剥がれてきてしまったりっていうアクシデントもあるんで、じゃあビジュアル的なものもそうですけど、はい、その耐久性なんかも、そうです、やっぱりバラして塗ってあげるとすごくいいと。そうです。で今回あのリフレッシュも兼ねてフロントガラスも交換したということで、はい、そうですね、結構こう石跳ね多かったんで、はい、交換して
綺麗になってますね。じゃあこっから前新車じゃないですか。そうそう、そのぐらいパリコはい。そしてミラーはこちらオーナー様のご希望で、はいはい、アクセントでここだけ他の部分に使ってるガンメタ、はいはい、足をボディ同色にしてちょっと真ん中メッキが入ってたんですけど、メッキもボディ同色で、なるほど、この辺なんか、はい、メッキ足付けが大変で聞きましたけど、そうですね、この辺なんかもしっかり色合わせてしっかりとしてます。だともう全部っすもんね。もう俺も取れてるところもお伝えしましたけど、はい、こっちのガラスも全部外して、はい、バラバラです。バラバラですよね。これもう本当こう脱着めちゃくちゃ大変だったと思います。工程が、結局あのオールペイントって手間なんですよね。そうですね、はい、まあ、材料費もそのままかかりますけど、はい、で手間によってその外したクリップ類ですか、クリップ類ももちろん交換した方がいいですし、はい、そういったところでやっぱりちょっと金額かかっちゃうところもあります。まあ、どこまでバラすかで、まあ、どこまで仕上げるかが変わってくるんで、はい、まあ、ボンドボディの場合はもう徹底的にバラして徹底的に塗ると、はい、そしてあとはレクサスといえばこのチリ、はいはい、がすごくあの高い精度ですごく組み立てられてるんですよね、うんうん、はい、なんか普通の車でやったらあのちょっと音が出ちゃうぐらいのクリアランスらしいですよ、はいはい、でそれも全部バラしてなんで全部同じように元戻してるんです。そうです、ね、まあ、この辺はもう板金塗装数々こなしてきてるボンドボディだからこそ、はい、これがせっかくすごく綺麗に塗ってもチリが合ってなかったりとか、そう、 そうするとちょっと残念な感じ出ちゃいますから、はい、全部その辺も合わせて、だからそっちの方が大変なんじゃないかなと思っちゃう。そうですね、大変ですよね、塗るのもそうですけど、はい、なんかこの全部元に戻す作業、はい、そしてこの辺のエンブレムなんかもちょっと手入ってますか。はい、横とリアはあのガンメタで塗ってあります。だちょっと単純な色替えじゃなくて、はい、ちょっとニュアンス変えて、そうですね、ポイントポイントで、はい、だ車の様子がおかしいです本当に。あれちょっとこんな色あるのかなと思わせときながら、はい、ちょっとなんかいじってる感も出して、ね、いじってるか、そうですね、なんかコンセプトカーみたいな、はい、そしてあとはこの辺のガラスも全部外してるんですよね。もちろん外してます。はめ込みのやつも、はいはい、ここも全部外してこの中も全部塗って、はい、そうです、もうリットの中も、あ、それめっちゃ重要ですね。外して中までぐるっと塗ってますので。なるほど、はい、でこういう裏側とかドア開けた内側とかって、はい、この外側の塗装と肌が違うじゃないですか、はい、はい、だちゃんとその辺も全部再現してるんですね。そこも再現してます、もちろんです。確かに表側でなんかこう肌が違うとかあったりとか、はい、裏本来そこまでツルツルになってないよっていうところがツルツルになってたりすると、はい、ちょっとあれってなるじゃないですか。そうですね、はい、だ結構僕もミニの時にミニ年式によってなんかここボンネット開けたらここ色が入ってる入ってない、あ、ありますね、あったですよね、ツヤがあるないとかでしたよね、うん、だそれをなんか適当に塗っちゃうと右左でビッコになっちゃったりとか、ビッコになっちゃう、年式そのの塗ってるのが合わなくなっちゃったりする、分かっちゃうんですよね。その辺なんかも全部合わせてあるみたいです、はい、そしてこれテールランプなんかも磨き直してあるんですか。磨き直してあります、はい、はい、すごくパリッとした感じで、はい、だ結構リフレッシュもいいかもしれないですね。いいですね、その辺してあげるだけでも、はい、もこれだけ印象変わると、そうですね、めっちゃ変わりますよね。だから、はい、はい、そしてゲートも当然バラバラにして全部塗ってまして、バラバラして同じようにエンブレムも色を入れて、はい、確かに今回のちょっと全部もモールだったりのメッキ類、はい、だいたい殺してますんで、はい、この辺のエンブレム触ると全体的に引き締まっていいのか、はい、はい、でバンパーも当然結構後ろも飛び石とかありました、跳ねたやつで、はい、結構ダメージありますからね、はい、走ってたりするとこの辺なんかもリフレッシュしてあげると全体的な印象が変わってくるかな、うん、じゃあ続いてちょっと中もこの開けたところも全部このドアの内側も、はい、だこういうのを全部交換してあるってことですよね。そこら辺ちょ、まあ、ちょいちょい交換してます、はい、それは交換してないかもしれない失礼しました。はい、まあ、ちょっと再利用できないやつとか、はい、傷んでるやつは全部交換して、そうですね、はい、ドア内も全部塗ってるってことで、あ、この辺ちょっと分かりやすいかもしれないですね。肌がちょっと残ってて、はいはいはい、純正と同じようにやってあると。だから抜かりなくっていうのは本当にオールペイントの場合大事ですね、はい、はい、そうですね、ご要望にも合わせますけどやっぱりこう純正に近い、はい、これでこうランボみたいな鏡面だったらやっぱりちょっと違和感があるじゃないですか。確かに、うん、なんでやっぱり純正に近いように、はい、この辺なんかも全部色が入ってると。そしてあとはコーション、ここも全部張り替え、はい、
結構オールベンしてもそこだけマスキングしてたりとか、はい、もしくは剥がしたままなくなっちゃってる車とかあるんですけど、そうですね、そうするともう、はい、あこれオールベンしてんだなっていう、そうですね、かいかにオールベンしてると見せかけないかっすよね。そうです、そうです、はい、ポイントっすよね、はい、うん、そこ大事っすよね。そこ大事です。今回はもう完璧というぐらい仕上げてあります。そしてボンネット裏のコーションも全部パーツで出るんですよね。こういうのパーツで出ます。はい、で全部同じ位置に同じ位置に寸分の狂いなく変態じゃないですかもう全部同じ位置にこれだからちょっとディーラーさんにちょっとこの車で行ってちょっと担当の人のちょっとハテナマークのちょっと顔を見てみたい見てみたいですね。はい、はい、裏側までしっかり、はい、全部ヒンジも、はい、綺麗に仕上がっております。じゃあ最後になりますけども、はい、今回改めて、はい、まあ、ラッピングでその色替えなんかも最近すごく多いじゃないですか。多いですね、はい、オールペン の、はい、可能性と凄さを感じました。そうですね、もう全く別物なんで、もうそれぞれね、いいとこと悪いところあると思うんで、もうそれ、まあ、オーナー様のご要望に合った仕上がりで、はい、相談していただければなと思います。大丈夫ですか？噛んじゃったそしてなんかこういつもだったらなんかそのカスタマイズとセットの色替えが多かったんで、うんうんうん、なんかちょっとセットかなっていう、そうですね、はい、イメージだったんですけど、うん、純正のまんまノーマルのまんま塗り替えるっていうのはまたすごくいい、いいですよね、はいはい、まあ、リフレッシュにもなりますしイメージチェンジにもなっていいんじゃないかなと、はい、いろんな車オールペイントできますのでお気軽にじゃあボンドボディ高橋さんまでご相談ください、はい、というわけでボンドチャンネルのチャンネル登録もぜひよろしくお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。